大人気コミックが原作のタイムスリップラブストーリー。熊田凛花が主演を務める連続ドラマ、青春、シンデレラ、ABC テレビ、毎週日曜、深夜0時25分のキャストが一挙発表となり、本田恭也、水谷果歩、柳井由芽菜の出演が決定した。青春、シンデレラは、集英社が運営する電子漫画アプリ、漫画、ミーで7000万ビューを記録した大人気コミックが原作。12年前にタイムスリップした女性が、17歳の高校生として惨めな初恋に決着をつける、青春、キラキラドラマながら、大人女子の共感をも呼ぶタイムスリップラブストーリーだ。本田が演じる、長谷川相馬は、主人公の萩野紫苑が忘れようにも忘れられない、最悪の初恋相手。時間軸を遡り、中身が29歳の紫苑が12年越しに、再会してもなお抗えない、クールな17歳の高校生だ。登場時には、告白するなら、外見くらい、なんとかしろよの衝撃発言を送り出すが、自分の本音をうまく表現できないナイーブで繊細な17歳の男子らしい素顔も、本作では、恋愛と並んで、紫苑を取り巻く、女同士の友情も、丁寧に描かれる。29歳になっても変わらぬ、高校時代からの一番の親友とは、恋か友情かという、青春永遠のテーマをめぐって衝突したり、絆を深めたり。また、紫苑のタイムスリップに関わる、謎の女性も登場し、紫苑が置かれた環境を立体的に浮かび上がらせていく。そんなドラマの世界観を支える屋台骨的役どころを演じるのは若手の中でも演技派としてその実力を認められる水谷と柳井。二人とも主演の久間田同様29歳と17歳の演じ分けに挑みながら現在と過去を舞台に女同士が織りなす心の機微を細やかに紡いでいく。本田恭也のコメントは以下の通り、原作の第一印象と演じる長谷川相馬について、彼の印象や魅力に感じた部分は、原作は、儚くも美しくという印象を受けました。紫苑を、はじめ、一人、和人のキャラクターの過去への思いが深く、タイムスリップしたからこそ紡がれる、関係性にとても惹かれました。また長谷川相馬くんへの印象は、クールかつ、マイペースで可愛いところもあるツンデレで不器用な男の子という印象でした。クールな部分が目立つと思いますが、時折見せる優しさや元の表情にとても魅力を感じました。